その日、大雪が降った。車も電車も動けず、街の機能がまるで病に落ちたかのように麻痺する中、渚は熱を出し、同時に陣痛が始まった。予定より2週間早い出産だった。渚、しっかりしろ、渚。渚。大丈夫です。私ちゃんとしおちゃんを見ます。ともやくんとしおちゃんと3人で暮らすんです。八木さんが来てくださいました。車はまだ動けねえそうだ。よりによってこんな時によ。古川さんはお湯を沸かしてください。なるべくたくさん。わかった。岡崎さんは奥さんを励ましてあげてください。手を握っててもいいんですよね。もちろんです。そうしてあげてください。渚、俺はここにいるからな。負けるなよ、渚。無事に産んで始めような。後ろと3人で新しい生活。落ち着いて大丈夫よ。はい、息吐いてみて。そう、上手ね。はい、ふー。そう、力を逃がすの。上手上手。ちょっと見てみようかな。渚は何度も意識を失った。そしてまた痛みで目を覚ます。目を覆いたくなるほど残酷な光景だった。長くて出口の見えない時間が永遠に続くかと思った。俺自身が意識を失いそうになった。心が耐えられなくなったのだろうか。全てに絶望してしまったのだろうか。渚、ともやくん、ここだ。渚、ここにいるぞ。聞こえるだろう、俺たちの子供の泣き声。ほら、最初に抱いてる俺。はい、かわいいです。俺たちの子だぞ、潮だ。潮ちゃん、女の子だ、元気な女の子だぞ。はい、お家で産んであげられてよかったです。潮ちゃんには大変な思いをさせてしまいましたけど、よくやった。本当に。でも少し疲れてしまいました。ちょっとだけ休ませてください。渚、渚は待ってくれよ。渚、もう少し話をしよう。聞いてくれてるだけでいいから。ほら、俺たちの子だ。猿みたいな顔だよな。すんげえ小さい。呼んでみるからな、俺。牛尾。パパだぞ、牛尾。こっちがママだ。ほら。無視された。わかるわけないよな。
とすぐ大きくなってさ、小学校に入って、俺とお前が付き添って授業参観とか運動会とかさ、家族でやるんだぜ。俺そんなこと一番バカにするやつだったのにな。渚、渚、ほら後ろのほっぺだ、ほらな。渚、ずっとそばにいてくれるって言ったよな、ずっと一緒だって。何度も何度もそう約束したよな。それが俺の夢なんだ。生きてたっていいことなんて何もない、クソ面白くもない人生だって、そう思ってたやつがやっと見つけた夢なんだな。渚、渚、渚。この学校は好きですか？私はとってもとっても好きです。でも何もかも変わらずにはいられないです。楽しいこととか嬉しいこととか全部変わらずにはいられないです。それでもこの場所が好きでいられますか？出会わなければよかった。このまま別々の道を歩いていればよかった。俺は渚と付き合わず、渚と結婚もしない、そして牛をも生まれない。そうすればこんな悲しみは生まれなかったのに。出会わなければよかった。